クラシック。うん。音楽コンシャスの2人が新たに挑む新企画、はいはいはい、ローリングストーン氏が選ぶオールタイムベストアルバム500を500位から順番にご紹介、うん、歴史に3000と輝く名盤が名を連ねるこのランキングに2人はどうかみつくのか。はい、 WMC ですね、はい、やってますよ。ついに450位まで来ました。あ、でもまあ450位か、はい、もうすでに50枚のアルバムをこう我々は通り過ぎていったわけですね。そうか、まあそんなことで今日は450位から441位までですね、はい、441位まで、今回は結構ですね、しょうもない盛りだくさんなので。あ、盛りだくさん、あの盛りだくさんっていうか、まあなんか今30代の人とかね、俺らやんか。そうそうそう、30代の人とかが、食いつきがいいんや、そうね、もうちょっと上でもいいけどね、30代前半ぐらい、うん、からまあもうちょっと30代後半の人も入ってくるのかな、うん、ぐらいで音楽聴いてた人が、うん、あー聴いたーとか、うん、あーこれいいよねーとか、はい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 、まあ、なるやつがまあまあわりかし多く入ってるんで。マジで、はい、順番にいきましょう。おっしゃー、ということで早速、はい、450位、450位、うん、ジャクソン・ブラウンの「フォー・エブリマン」、1973年発売ですね。でこれはですね、アメリカを代表するシンガーソングライター、ジャクソン・ブラウン、はい、で名前しか知らんな。これ俺もあんまよく知らんねんけど、この人なんかあのイーグルスに楽曲提供なんかもしてる人で、あ、そうなん、あの1回コンシャスでも取り上げた「うん、Take It Easy」の作曲家。あ、そうなんや、はい、あ、Take It Easy はイーグルスの人のドン・ヘンリーとかがやったんじゃないんや。この人の曲なんですね。でこのアルバム、ちょうどこのアルバムでこうカバーをしてますね、うん、セルフカバーっていうの、あのマッキーが世界に一つだけの花を歌う感じかな。普通に何ですか、この人は。いわばフォークみたいな感じですか。フォークロックっていうか、なんか結構ね、なんかアメリカでは有名なんですか、クチクチクチやってるんだ。何やこれ、ドラム。いやいや、こういうの地味にめっちゃおもろいわ。あのギタードラム始めて2年目ぐらいの人がやりそうなアレンジ。何今の。ちょっともう一回次のサビ、ちょっと俺はどうしても聞きたいな。ドラムにね、皆さん注目してちょっと、はい、いるかこれ。いるかこれっていうね、あのドラムのアレンジさえ渡るテイクイッチでした。なるほどね、ジャクソン・ブラウンさんね、はい、うん、まあちょっと聞くことないやろね、もう一生ね。まああの、まあちょっとまあ73年なんでこのアルバムが出たのが、うん、まあ60年代からぐらいの人なんで、まあ今の耳で聞くとちょっともしかすると、まあ、あでもね、結構ゆっくり聞きたい、なんていうの、なんかしてる時にかかってたら、まあ不快ではない。そうそう、アルバム通しパーッとちょっと聞いてみたけど、あのまあまあ別に聞けますよ。あ、そうですか、うん、はい、で次、はいはい、449位、うん、ビッグスターサード、シスターラバーズですね。これはあのビッグスターっていうバンドのサードで、これが多分ね、あの最後のアルバムちゃうかな、ビッグスターの。全然知りませんけどね、僕は。ね、これは僕は結構あれなんですよ、ビッグスターはとかこの辺の音が好きなので、お一番こうレコード屋っぽく言うと、うん、元祖パワーポップやね。あのラズベリーズとかバッドフィンガーとか、はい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 、チートリックとか、はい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 、あの辺の人たちと一緒で、パワーポップ前としたバンドですね。で、バンド自体で有名な曲は、うん、このアルバムに入ってる曲じゃないんですよ、うん、まあ、このバンドで有名な曲を何曲かかけるとしたら、うん、まず1曲目が多分この曲で、はい、レディオシティっていうアルバムに入ってる、うん、セプテンバーガールズ、ガールズなんかなっていう曲、うん、が、多分結構有名。おー、なるほど。で、まあなんか この曲とかもろやけど、うん、音的には、うん、将来的にはこのマシュー・スイートとか、はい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 、あの辺につながる感じやね。イギリスのバンドですか、これは。アメリカのバンドですか、うん、で、だからこう大体こうパワーポップっていうと、うん、こっから、まあ、10年ぐらい経つと、うん、ティーンネージファンクラブとか、うん、あのベルベットクラッシュとか、うん、今のマシュースイートとか、うん、まあ、もうちょっとひねくれたところで言うとジェリーフィッシュとか、はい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 、結構多分今、うん、改めてこう遡って聞くんやったら、うん、もうマシュースイートぐらいまででいいんちゃうかなって気もするけど、うん、あ、バッドフィンガーとかは多分今でも結構聞きやすいからいいと思うけど、うん、
多分コンシャサラジオを聞いてる人 の年代が俺はもうちょっと今はよくわからへんくなってんねんけど、8歳から14歳やろ。あ、マジで。じゃあぜひお届けしたい。さっきもちらっと名前出したけど、ベルベットクラッシュっていうバンドがいるんやけど、うん、これまあパワーポップバンドですね。はい。で、のドライブミーダウンっていう曲ですけど、うん、まあこの辺になってくると今の耳の人でも全然聞けるんじゃないですかね、うん、8歳向けやな、確かに。大体のアニメで使われてる。あ、まあこうなってくるとまあまあまあ全然いわゆる普通の、俺もまあちょこっと通ったパワーポップ。だってこんなんこっち系 あのロックのイベントでようかかってるような感じの。そうこれ90年代パワーポップっていう呼ばれることで、うん、そうね、ほんでなんでこの、ビッグスターからビーンネージファンクラブに行って、うん、でベルベットクラッシュに行ったかというと、うん、まあ、なるべく、まあ、せっかく WMC って言ってやってて音楽知ってる人向けにやってもしょうがないから、おーおー、8歳向けに行こうぜ。そうそう、8歳向けに行くと、じゃあこうベルベットクラッシュみたいな音を、うん、日本でやって、うん、どえらく人気が出ましたねみたいなので行くと、うん、多分この人たちだと思うんで、ちょっとその人たちにつなげていきましょうかと。スーパーカーで、今日がクリームソーダ、うん、懐かしいなこれ。パーソの1曲ですね、うん、これアナログ持ってたわ、シングル。ただこの特にベルベットクラッシュあたりの音の作りとかも、お前ね、ミックスの感じもよう似てるな。中子ね、何してんやろな、ニャントラという感じでですね、まあ言っちゃえばこのビッグスターみたいな人たちは、うん、スーパーカーとかのひ孫、じゃあひ孫は逆か、ひいおじいちゃん、ひいおじいちゃんぐらいの、まあ、人ですな。なるほどね。まあ、もう一個スーパーカーはシューゲーザーの要素とかが大きく入っとるから、まあまあちょうどそういう意味でもひいおじいちゃんぐらいよね。そうだね、ひいおじいちゃんひ孫の関係ぐらいなので、普通に俺大学の頃とか普通に聞いてたで俺。あ、そう、うん、へえ。パワーポッパーでしたから、うん、 P 多いな。ほとんど P やな。ワールドミュージッククラシック、うん、448、はい、ポリスシンクロニシティ、はい、来ましたよ。これは知ってるぞ、はい、ポリスの5枚目のアルバムで、かつラストアルバム、ご存知スティングがおった、スティングね、ベースがスティングね、はい、バンドですが、まあ、ポリスといえばっていうこの曲が入ってるアルバムなんで、一応聴きましょう、はい、エブリーブレスユーテイク、見つめていたやつ、うん、見つめていたいやな。ああいう放題で誰がつけてんのか、ほんまに。いつもこれ間愛沸かず問題と一緒ぐらい、うん、ポリス見つめていたい問題になるんじゃないかっていう、うん、この曲でポリスのイメージってこの曲になりがちよな、やっぱしな。でもまあだから本当黒人音楽と白人音楽の融合っていうね、うん、だからこの曲は全然そんなことないけどな。まあ、なんでこの曲はポップソングとしては多分優秀なんやと思うんですけど、すごい曲やね、普通にね、僕らがわーってなる曲ではないので、全然、まあいい曲やけどね。とはいえポリスのシンクロニシティってアルバムはいいアルバムなので、うん、まあもうちょっと弾いてみましょうかということで、はい、シンクロニシティ2っていう曲があるんですけど、はい、これは結構いい曲ですね。もうちょっとさすがに、まあ、今の耳で聞くと音の音質がちょっと昔やな、まあベースの音とかがね、でれれれれ、これかっこいいよね、この曲ね、うん、ようできてるよね、うん、この曲が出てかっこいいよ、アレンジもすげーちゃんとしてるし、ね、まあ、当たり前からスティングがすごいの、やっぱポリスってあんまよくわからんねんけど、スティングと、もう一人ね、もう一人すごい人がアンディ・サマーズかね、アンディ・サマーズ、そうなんや。じゃあもうスチュアート・コープランドはもう全然大したことないんや、もうおトイレばっかり行くんや、スタジオでもすぐお腹やスチュアートコープランド、すごいのは、うん、スティングをメンバーに誘ったっていう。すごい偉大なる功績なんですよ、それは。まあまあ、でもまあ偉大なるバンドですよね、ポリスもね、はい。かっこいいですね。うん、はい。はい、で、ここで、名言のコーナーは。あ、来た、やっと来た。違う、ただ今回の名言は、かっこいいね。あ、もう突っ込みどころがないんや、あんまし。あ、いいよ、そんなんでも。スティングの名言、はい、2つあんねんけど、うん、1個目、うん、僕は、何百も曲を書いて、うん、それを発表し、うん、チャートに送り込んできた、うん、で僕が先月こうしたソングライターだってことは、うん、グラミーをはじめそれらしい証拠がいろいろあります、うんうん、まあまあここまではまあいいやんか、うんうん、ただの自画自賛やん、うん、
それでも誰かにどうやって曲を書くのかと聞かれたら、うん、本当にわからないとしか答えるしかありません。大山マスターズのまだ拳の握り方すらわからない。そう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 。あ、じゃあそう言うなよな、そういうかっこいいことな、こいつらマジで。いいよね。で最終的に締めの言葉は、メロディーっていうのはどこか知らないところからの贈り物ですって言ってから。鬱陶しいわスティング。スティングはそれでいて顔めっちゃ男前やからな。そうなんですよ。もう一つ、はい、僕はミュージシャンとして思うんだけど、うん、僕たちがやってる中で一番重要なのは、うん、静寂の枠組みを作ってるってことなのかもしれない。どういうこと？静寂それ自体が音楽の核心にある謎なのかもしれない。ひょっとしたら静寂が音楽のこの上なく完璧な形なんじゃないだろうか。静寂？静寂？あ、ごめん、静寂。静寂がね、うん、だから要はなってないっていうのが一番。僕は年始にさっさんと建築見に行ったやん。そこの石井雄さんっていう有名な建築家をさっさんに教えてもらって、その人のこうコンセプトが、あの見えない外壁っていう。じゃあそんなんでもさ、何とでも言えるやんか、それ言い出したら、うん、こういうのを、なんかそれっぽいけどよくあるよね。よくあるよな、こだわらないこだわりとか。でもなんかスティングとかそんななんか間を生かすような音楽でもないよな。違うよ。多分その前の日に自己啓発本で読んだ。ちょっと初めてジョン・ケージを聞いてみたいな。そうそうそう。こういうのあるな。こういうこと言うと頭良さそうに聞こえんやなって。ワールドミュージッククラシック、447位、スタン・ゲッツ&ジョアン・ジルベルトでゲッツ・ジルベルト。あ、ジルベルトや。はい、これは、名作ですな。あ、そうなんや。名作ですなっていうのは、俺が好きとかっていう意味ではなくて、世の中的に名作ってされてるってことや、ね。あ、そうなんや。はい、これはスタン・ゲッツって誰や。スタン・ゲッツって、ジャズの、この人めっちゃ有名なんやけど、テナーサックスの奏者なんやけど、多分このアルバムが持つ音楽史、における位置づけ、そうの位置づけとしては、世界中にボサノバを広めた一枚なんよ。あ、そうなんや、うん、まあ、ジョアン・ジルベルトはね、まあまあ言わずもがな、はい、でこうためになる発災向けた、そうそう、でいくと、まあ、もともとこのスタン・ゲッツっていう人が、はい、このゲッツ・ジルベルトっていうアルバムを作る前に、ジャズ・サンバっていうアルバムを作ってて、それはチャーリー・パーカーと作ってんねんけど、そうなんや。そう、で、それでちょっとボサノバ取り入れて、めっちゃ売れてん。でめっちゃ売れたから、スタン・ゲッツが、ははーんと、お金っていいよね、ボサノバ入れたらマニーが。フェーカーでかかるよねって。で、なるほど、思い、いけますなということで、当時まだ若手やったブラジルのジョアン・ジルベルトをこう、まあ、ある種招いて作ったアルバムなんやって言って、はいはい、そりゃ金なるで言うて作ったら家建つで、そうそうそう、実際めっちゃ売れて、売れたんや、グラミーは取るわ、世界中でバーン売れたんやけど、これ評価が世の中的に2つに大きく割れてて、このアルバムすごいいいよねっていう層と、全然分かってないいう層に分かれんねん。これなんでかというと、これはあとで曲聞くけど、スタン・ゲッツっていう人は、まあ、ジャズマナーの人で、もうジョアン・ジルベルトはもうめちゃくちゃボサノバマナーの人なので、ね、いやジャズファンが聞くと、ボサノバの要素も取り入れた、小気味いいジャズだよねってなるわけ。なるほど。でもボサノバの方にのしてみると、お前ら感情を出しすぎやと。ああ、なるほどね。何をお前ら備えに抑揚を聞かせとんねんと。あ、それってボーカルで、サックスで、サックスで、で、何ノスタルジックなフレーズ弾いてる、ああ、で甘美な、ちょっとサックスはそういう音色やもんね。そうそう、ああいう生ギターのちょっと乾いた音じゃないもんね。そうそう、エロティックな音さすもんね。そう、もっと淡々とやる、なるほど、っていうのにボサノバファンからすると、はいはいはい、ちょっとこうネガティブなイメージになって、なるほどね、これまあ言ったら若手ジョアン・ジルベルト、大御所スタン・ゲッツって感じやから、もうなんかもうギャラも全然安いし、あ、ジルベルト側は別に家建たへん、全然建たへん、もう3月がもう搾取搾取だもんね。家賃8万円がギリ。そうそうそう、もう全然搾取、
作詞。あ、そうなんや。そうで、ただそれでやってみたらもう全然こいつボサノバのこと一個も分かってへんやんけ、三月のおっさんと。あ、なるほど。でこれアントニオ・カルロス・ジョビンのレコーディングに参加してんねんけど、うんうんうん、あ、そうなんや。あの若手ジョアン・ジルベルトはもう噛みつき放題やから、もう当時はまっちゃんやから。あ、なるほどなるほど。ガンガンいってんねや。そうそう、まあのバンバン大橋巨泉あたりに頭はたきまくってるみたいな。あ、じゃあもうスタン、だってさ、ジルベルト自体も生きてるっけ。まだ生きてるよ、確か。もうスタンゲッツは死んでんの。スタンゲッツ死んでる。もう全然年上ってことだよね、うん、じゃあね。だからもうキャリアが全然違うんだよ。で、ジョアン・ジルベルトがイラついて、うん、お前この外人に、お前大バカ野郎だっつってくれって、うん、ジョアン・ジルベルトがカルロス・ジョビンに言うばっか、うん、英語やん、うん、スタンゲッツは。そうやな。で、カルロス・ジョビンは英語もポルトガル語しか、うん、で、ジョアン・ジルベルトはポルトガル語しか喋れへんから、うんうんうん、通訳やねん、アントニオ。ああ、そうなんや。で、言ってくれって言ったら、うん、アントニオ・カルロス・ジョビンはもうちょっと大人やったから、うん、スタンゲッツに、うん、あなたと共演できて大変光栄だと言ってますって言ってます。もうまさかの、てっちゃん。通訳てっちゃん。そう。逆てっちゃんやけどな。逆てっちゃんやな。ああ、そうなんや。ああ、そういう、でも一幕は面白いね、音楽の歴史における。そうそうっていうぐらいに、結構やっぱりこうジルベルト的にはそんなにいいアルバムじゃない、うん、なるほどね。本人的にはね。でもスタンゲッツはもう知ってあったりなんや。そうそうそう、もう狙い通りですなと。でも確かにあのサックスふわー吹いてはるから、この人もうこの中でもあの小気味。なるほどね。そうそうそう。ちょっとじゃあ、はい、聞きましょうか、うん、曲としてはあの、うん、ボサノバスタンダードみたいな曲が結構いっぱい入ってるから。あ、そうなんや、まあ、何曲か聞いてみましょうか、はい。ザ・ガール・フロム・イパネマ。イパネマ、あー、もうスタンダード中のスタンダードですね。もう普通にボサノバよね、今は。ボサのままな感じで始まって、この曲は本当もう超、なんでこの曲こんな有名なんてぐらい、ボサノバといえばこれよな、世界で2番目に愛されてる曲らしい。あ、そうなの、うん、?1 番目はイエスタで。へぇ、言われてんねんで、どっかで。で、まあこんな感じで、うん、まあまあまあ、ボサノバマナーで進んでる。いやね、全然、そんなジャズ要素は入ってきてないし、そうそう、まだテナーサックスも入ってきてないし。こういうのを、こうやって押さえて、サウダージ、サウダージで、こう、押さえてやっていこうぜっていう。っていうのが、ボサノバ人たちに側から。中で、ちょっと飛ばすで。うん、急に。あー、なるほどね。もうなんかムーディーにこうバッて。そうやね、そうやね。でしかもこれ撮ってる時より、うん、ミックス段階で、うん、もうね、自分の音でかそうね。だから後ろの音ちっちゃいな。そうやな。でそういうもろもろにジュアンジルベルトはブチ切れっていう。だからこういうフォーナーフォーナーフォーナーみたいなビブラスとかの音とかはここの中に入ってないんですよね。まあでもトリオによってはだからそれこそがのケミストリーを狙ってるわけでしょ、入ってないからこそ。それを先進的と取るか、ちょっとどういうことやねんと取るかっていう。ただまあちょっとほんまに自己満な感がすごいけどな、ゲッツの。そうです、もうまあ大御所ですから。なるほどなるほど。内田裕也や。あ、まあそうやな。おっと。デサティナードとかこのアルバムやってるみたいな。ああ、この曲ね、こういう感じの、まあ、ボッサー気持ちええなみたいな感じで始まって、また聴いてたらそのうちバハーイだから。これでもちゃんと混ざってないよね、これ全然。そのなんていうの、水と油一緒に入れただけよな、これかき混ざってないよな。まずやってって、ほんでこっち来るからっていう。ミクスチャーになって変だな、これ。一個もない。面白いね、でもなんかいろいろそういうのは、音楽の歴史は。ジャズ界の中でね、珍事的な。なんかめっちゃ、なんかロックの大御所が、ちょっとお前ラッパー連れてきて、お前ちょっと最初、お前ちょっとラップせえや、みたいな。で、後からギターソロ、うわーみたいな、まあなんかそういう感じやね。あるいは長島か、長島が、あとくあとくがね、馴染んでないね、本当に。まあそういう風に聞いてもらえるとなかなか聞いて面白くない。あ、そうやね、そうやね。おしゃれやしな、なんかちょっと彼女遊びに来、8歳なら、うん、彼女遊びに来てセックスの時にかけててもな、イパネマー言うて。なんか急に卑猥な言葉に聞こえる。聞こえるな、イパネマ。お前のイパネオも言われんかった。ワールドミュージッククラシック、うん、
446位、うん、MC5、バックインザ USA ですね。まあデトロイト出身の MC5、うん、あんまし通ってないけど、まあでもなんやろな、あのレイジとかが結構カバーしてたりするので、俺ら世代からしたらある種ちょっと伝説的な存在よね、うん、これはリトルキャードのカバーやねんけど。あ、そうなんや。とか、はい、あとはこれかな、ティーンエイジラスト。おアメリカンハードカーの源流。そうやね、ほんまそうやね。デッケネとかさ。あ、デッケネね、デッケネですね。これ早くして、うん、そうやね。まあでもなんかちょっとプリミティブな感じがしてかっこいいね、こういうのね。なんかちょっとテンション上がるわ。結構そのあれよな、しかもレイジがカバーしてたってだけあって、結構そういうポリティカルなメッセージを持ったバンドなんじゃないのってイメージあるけど。いや、よ、知らへんの俺。なんかそういう感じやで、多分結構そういうラディカルな。はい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 、ちゃうかったかな、なんか多分そうやで。全然知らへん。あ、でもかっこいいわやっぱ MC5。 そうですね、うん、まあ、まあこれもでも8歳は1回はちょっと聞いときたいところよね。西とか聞いた方がいいよ絶対。はい、じゃあ次のアルバムいきます。445位、スティーブ・ミラーバンドの Fly Like an Eagle、イーグルのように飛ぶ、鷹のように飛べ、鷹か、うん、っていうことですね、うん、はい、11枚目のアルバムですな。誰ですかこれは、何ですかこの人は。ですね、あの、あんまよう分からへんかったんやけど、うん、なんかバンドやねん。スティーブ・ミラーを中心とした。そうそうそう。でボブ・スキャッグスとかっておるやんか、 AOR の、 AOR のあの人とかが昔いたんやって、このバンド。あ、そうなんや。で、いや全然分からへんねんけど、俺全く知らんねんこのバンドで。あの、今なんとかかんとかバンドって今まで大体さ、もう飛ばしてきたやんか、うん、そうやな、しょうもないからな大体。飛ばそうと思ったんやけど、案外なんか俺聞けてもて。あ、でもやっぱこういう AOR っぽいちょっと感じ、うん、いや、なんかね、案外普通に聞けたんやねん。これはね、ちなみに、アルバムタイトル曲の Fly Like an Eagle なんだけど、タイトルめっちゃダサいけどな。これなんか聞いたことあるけどな、俺でもな。これめっちゃ聞いたことある。これ知ってるわ、この曲。これ知らんかった。 Into the future、 これ知ってんの俺。あ、まあ、案外いけるね、うん、で、しかも、ちょっとさ、時代が違うから、20年先にしたら、ちょっとかっこいいやん。ほんまやね、ほんまやね。だって結構俺は好みの曲やから、ちょっとまあこの WMC で新しく知った好きになれそうな気がする形の音やなと思っておりますが、ティーブ・ミラーバンドね。それ以上のことは知りません。分からへん。はい、うん、ということで次に行きます。行こう行こう。444位 WOW の The World is a Ghetto。 で、これもなんかファンクっぽい。俺でもね、これ聞いたことあんねん WOW は。なんでまた。ね、コーンがカバーしてたから。へー。ローライダーって曲。もうこのアルバムじゃないな。それでウォーはね、ちょっと聞いたことある。ファンクっていうかね、スカみたいな、なんかそんなイメージがあったけどな。あー、そうね。スカとかちょっとレゲエとか。今かかってんのがダッシスコピート。あ、これかっこいいんこれでも、うん。なんか全然普通に。あ、全然弾けるよ。これ全然かっこいいね。いや。一部でやっぱウォーってすっごいなんか評価得てるで、確か。そうです、うん、だそうです。はい、はい、で次に行きます。で443位、はい、はい、チープトリックインカラー、これさっきパワーポップの話でちょっと出てきたね。はい、このアルバムは知ってるで俺も、はい、あのジャケットよく見たわこれ、でも全然知らん、ね、チープトリックも、うん、チープトリックもね、聞いてた。チープトリックこれあんま好きじゃなかったよ、ね、あ、そうなんや、うん、あのチープやから怒られんで。じゃあアルバムがなんかあの暴走族みたいから、このジャケットな。どういうセンスでこうなるんやろな。分からんわ。この曲は有名。この曲はさすがに俺も知ってたよ。この曲全然知らんかったけど、めっちゃ頭悪そうや。なんちゃらかんちゃらサタデナー言うたで。あ、こんな感じや。ハードロックとパワーポップの、愛の公開。愛の子とかハードロックからちょっとポップの方に。こことか見たことある。ああ、いや、なんかよくある。ジャケットのままやんかこれ。あの、でもね、まあ言ったらさ、あのこれ、違う、こいつらから影響を受けたかどうかは知らんけど、うん、こいつらの、後継者みたいなのが多分ウィーザーやと思う。
あそうやね。あ、いや、まあ、そうやってみればそうやね。なんかナイーブさが足りひんわ。でもウィーザーっぽさ、なんか大味やもん。なんかそのダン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 とか、アメリカのなんか悪いところを。いや、俺こういうなんかこれあんま好きじゃないわ、このお味な。バーボン飲みなよ的な、胸毛さっさーみたいな。そんなお味かなんかだってジャケットがお味やもん。なんか名前知ってるけど、うん、あんま聞いたことない。いや、ほんまそうやね。チープトリックはほんまそうやね。バンドランキングでは結構上の方に、ね、上の方に行くよな。ワールドミュージッククラシック。うん、はい、442、ディーボ、Are we not men? We are Devo ということで、プロデューサーはまあもちろんご存知、ブライアン・イーノですね。はい、そうね。はい、で、ディーボは、はい、ディ・エボリューションの略で。あ、そうなんや。人間は進化した生き物ではなく退化した生き物だという意味。頭良さそう。ジャケットの顔めっちゃダサいけどまあまあ、これは知ってますよ、このアルバムは。ちなみに放題は大敗的美学論。あ、そうやね。そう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 、頭良さそうって。頭良さ、まあ、ブライアン・イーノは頭良さそうやで、やっぱし。で、うん、なそんな頭良さそうな、うん、ディーブですが、うん、メンバーがよくかぶってるあのトレードマーク的な赤いダンダンの帽子あるやんか、うん、あれはエナジードームっていう名前で、あれをかぶると世界中のエネルギーを集めることができる。完全にアホやんか、全員。どないしたんやしかしメンバー以外には効果がない超頭悪い。鳥山明作みたいになってるやんか。あ、そういうことなんや、あれは。そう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 、っていうことらしいですよ。はい、そんな頭いいんか悪いんかよ、わからない。まあ、ディーボさんですが。まあ、偉大なるディーボですよね、はい、でもね。はい、じゃあ、何曲か聞きましょう。はいはいはい。アンコントローラブルアーチ。うん。はい、これも有名な。うん、それが知ってるな。はい、これちょっと、まあ、ディーボさんの音聞いてみたいですね。はい。ちょっとかっこいいかどうかよくわからんな、もうこうされたら。それこそ、だってこれも、俺らからしたらおじいちゃんぐらい。そうやな。いや。ディーリーリン、ディーリーリン、まあ、頭はやっぱし決して良さそうではないっていう、もうコンセプトの頭の良さそうさとのこのギャップがな。ディーボとかちょっと扱い難しいな。扱い難しい。まあ、でもだどっちかというとテクノ文脈で知ってるよ ね、 ね、俺らはね。元祖人力テクノみたいな。そう、うん、クラフトワークとディーボって言ったら、ね、YMO とかから知ったね、当然、ね、俺は、うん、という、ディーボさんです、うん。まあ、ただ僕らが聴いてるあらゆる音楽の、まあ、祖先みたいな。いや、ほんまそうやで、ね、いや、ほんまそうやで、ね、おじいちゃんはそれだけで偉大だっていうことですね。いや、ほんまそうやで、ね、はい、はい、で、今回の最後、はいはい、441来ました、はい、スーサイドの、セルフタイトル、スーサイド。スーサイドか、これ。はい、スーサイドは、あ、じゃあ、名盤っていうか、今回やっぱ濃いね、そう考えたら。もう今回は、特に俺ら世代ぐらいやと、わ、うん、ーってなるのが多いから、そうやね。だからもう、全然なんか、笑いにするとこがないんですよ。なるほど。で、まあ、これ、スーサイドのガールですね。はい。まあ、これ、あの辺のニューヨークのノーウェーブ関連で、うん、カルト的な人気を誇ったバンドなんで。そうやね。ノーウェーブ絡みの話をちょっとわーっとして、うんうんうん、ノーウェーブシーンみたいなところをまた今につなげるっていう作業をしようと思ったんやけど、うん、もうこの辺には俺は疲れ果ててて。なかなか休みもないしな。そうそうそう、まあ、もうちょっと用意するの無理やわってなって。でもさ、そういうムーブメントって今もあんのかな。俺らの時もう一回来たやん、2005年ぐらいに。 あの辺の人たちがまだ活躍してんやん、そのまま、うん、はい、というちょっと盛りだくさんな。そうでしたね。いやー、うん、お腹いっぱい感があるわ。そうなんですよ。なるほどね。いやいや、楽しかったわ。はい、まあ、この辺多分今回の10枚は、うん、まあ、割かしこういいよね。うん、普通に多分今ツタヤとかでも借りれると思う。なんじゃこれっていうのは、うん、あんまし、チープトリックのジャケットの写真以外はだいたいOK としたいところやな。まあ、いけるところなんで、まあ、ジャケットはさすがにちょっとこれラジオではちょっと伝えにくいから、そうそう、チープトリックのインカラーっていうのをみんなちょっと一回ググってジャケットを見てもらいたいよな。すごいよ、これは。地味やけどすごいよ。これ日本でこれやってたら昇爆やろ、もう。でもなんかビーズあたりやりがちやけどな。やりがち。